えーまあ、僕もあの三味線で育ってきましたので、まあ、やっぱこの民謡という音楽がですね、非常にあの小さい頃から好きですし、ずっと親しんできた音楽なんですね、ですのであの僕の CD はですね、いつもカップリング曲が、どこかの県の民謡をですね、ちょっと今みたいにアレンジをして、収録をしております。前回の作品会いたかったで蔵之介という歌を出したんですけどもね、その CD のカップリングが今お聴きいただいたヤギ節だったわけなんですけども、さあ今回このサイタラ月夜のですね、カップリング B 面は、島育ち、これはもう言わずもがな、もう僕が言うほどでもないと思います。皆様ご存知の名曲ですね。川田さんがこうやってギターで歌ってたのを僕はちょっと津軽三味線でアレンジしてみましたけれども、そんな一曲をちょっとこうテンポが良くてですね、厚かましい歌が続きましたので、この辺ちょっと涼しげに行ってみたいと思いますね。ご存知でしたらぜひ一緒に歌いましょう。島育ち。